キン委員長とトランプ氏の関係維持で米朝関係の改善は見込めず一方で北朝鮮。北朝鮮は12日、米国が敵対的な政策を続ければ、金正恩朝鮮労働党委員長とトランプ米大統領の個人的な関係を見もたしても、両国の関係改善は見込めないとの認識を示した。朝鮮中央通信、ケイクナが伝えた。この日は両首脳の初会談から2年にトータル。ケイクナによると、北朝鮮の李全権、李尊厳外相は、米国の政策は米国が北朝鮮国民にとって、朝語的な脅威であることを示していると、指摘。米国の軍事的脅威に対抗するため、より強力な軍を構築すると表明した。トランプ大統領は2018年6月、シンガポールで現職の米大統領として初めて北朝鮮首脳と会談したが、会談後に出された声明は具体性に乏しい内容となった。19年2月にベトナムの首都ハノイで開かれた2回目の首脳会談は、米国が北朝鮮に全面的な核放棄を求める一方、北朝鮮側は制裁緩和を要求し、物別れに終わった。李外相は、振り返れば、トランプ政権は北朝鮮を抑圧して孤立させることを狙い、先制的な核攻撃や体制転換の脅しをかけながら、政治的な点数稼ぎばかりに取り組んでいたようだと批判した。その上で、北朝鮮に何の見返りもなく、米国の首脳が成果として利用できる機会を提供することは二度としないと強調。空約束ほど偽善的なものはないと述べた。北朝鮮は11日にも、米国は南北問題にコメントする立場にないとの認識を示し、11月の米大統領選が円滑に進むことを望むなら干渉すべきでないと牽制した。NL4N2DN4DL 米国務省とホワイトハウスはコメントの要請に現時点で応じていない。国務省報道官は11日、韓国の聯合ニュースに対し、米国は北朝鮮との対話に引き続きコミットしており、バランスの取れた合意に向けて柔軟なアプローチを取り入る用意があると語った。内容を追加して再送します。